みーたんチャンネル。みなさんこんにちは、みーたんです。今日も一日お疲れ様です。今撮ってたらミルトくんが抱っこしてできたので、ちょっと抱っこしながら。最近ね、すっかり秋っぽくなってきましたよね。涼しくなって過ごしやすくなって、秋とか冬とか大好きだから、やっとやってきたって感じでいっぱいなんですけど、この前ザラに行って秋服を買ってきたので、今回は秋服を紹介していきたいなと思います。私が今着ているのが、もう早速ザラのお洋服になるんですけど、今回はね、このトップスとパンツとスカート3つを買ってきたので、その3つを紹介していきたいなと思います。早速紹介していきたいと思います。紹介スタートスタートスタート紹介スタートみゆちゃんがいるとさ、お洋服の紹介するの難しいんだけど、かわいい、みるちゃんです。いかおりよ。実は後ろにみるとくんとあんじちゃんが、あ、また来た。はい、まず1点目がこちらのトップスです。これはね、ハイネックニットセーター、お値段は3990円です。この丈がね、何分丈っていうんだこれ、5分丈かな、短くて、でね、こう生地がね、すっごい気持ちいいの、ふわふわで、だから着心地がね、もう最高。首もハイネックだけどチクチクしないから、すごい快適だし、これはね、今年とっても大活躍しそうなトップスでございます。私は今 M サイズを着てる、こんな感じ。なんか、ハイネックだったのでポニーテールにして、大ぶりのね、ピアスもしてみています。このピアスも最近買ったんですけど、可愛くない？実は3コインズで買いました。だから300円のピアスしてます。違った、これね、なんと150円。この前3コインズ行ったら、このピアス半額で売ってて、そう、だから150円で買いました。150円には見えないよね、さすがに。アンジュ映ってる、めっちゃ可愛い。ミルトがいなくなったと思ったら、今度はアンジュが来ました。可愛い、可愛いでしょ。はい、というわけで私が買ったトップスはこちらです。じゃあね、次はスカートを紹介したいと思います。こちらのスカートです。これはレザー風プリーツスカート、お値段は5990円です。ボルドーのね、スカートなんですけど、これ分かります？長さが若干違うの、アシンメトリー風になってて、すごい可愛い、可愛くないですか？私は今 XS のスカートを履いてるんですけど、丈感は56センチでこんな感じです。このザラのトップスとこのスカートで、もうザ秋のコーデが完成しました。ね、すごい可愛くない？これ今試しに着た時点でめちゃくちゃ気に入ってるので、この秋大活用したいと思います。続いてはこのパンツです。これはベルト付きドレープパンツ、5990円です。私は XS のサイズを買いました。前にベルトが付いてるんですけど、履くのはね、横にファスナーがあるから、このファスナーを開けて履く感じです。じゃあ今から履きたいと思います。はい、着てみました。このパンツに合わせてトップスも変えてみたよ。丈はね、ちょうど、本当にまさにちょうどいい感じ。私の足の長さ割れちゃうけど、 XS サイズです。生地はね、意外とね、伸びるからね、すごい履きやすい、余裕で屈伸とかもできます。これもね、オフィスコーデにはもう大活躍するんじゃない？ね、このトップスもね、合わせて変えたんですけど、これも実はザラのセーターです。去年の今ぐらいかな、秋ぐらい冬ぐらいに買ったセーターです。もうすごい秋って感じだね。いいね、秋大好き。このパンツもこの秋たくさん履きたいと思います。はい、というわけで私が今回買ったザラのお洋服、トップスとパンツとスカートの紹介でした。でも本当はね、ワンピースが欲しくて見に行ったんですけど、なんか意外と、なかったので。まあね、ザラってね、行く時期とか行くお店によって全然置いてあるもの違うじゃないですか。だからまたワンピースも見に行きたいなと思います。ザラのお洋服紹介動画、皆さんもぜひ参考にしてもらえたら嬉しいです。
というわけで今回はザラの秋服紹介動画、皆さん最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら最後にまだされていない方はチャンネル登録とグッドボタンもお待ちしてます。では今日はこのあたりでお別れです。またね、バイバーイ。バイバーイ、かわいい、バイバーイ。よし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 、スカートちょっと紹介するからね。ありがとう、ありがとう。ちょっと一回抱っこしてね。かわいいです。もうすぐやってくるんだけど全然動画撮れない。ちゃんとカメラ向いてる。はい、かわいいです。アンジュも抱っこしろってうるさい。